はようございます。今回は東北に向かうと思います。ちょっとすみません、寝不足でした。あんま回らないかもしれないですけど、やっていきたいと思います。ここはまず国道1号線ですね。目的地は新潟県かな、大池憩いの森キャンプ場というところに向かいます。ここからおおよそですね、450キロ、左方向です。その先右方向、ここからおおよそ450キロで、10時間半出てますね。今ここ大日です。国道1号に乗ろうとしているところですね。めちゃくちゃ混んでます。入り口です。今時間がね6時43分ですね、朝の、10月ですね、10月4日の朝6時43分です。めちゃくちゃ混んでます。で、今回も、例の猛烈下道で向かいますので、そんな感じですね。いやー、ちょっとグーグル先生がね、国道1号線の方から行かせると思わなかったので、私ここの合流ね、あんまり好きじゃないんですよね。夜だったらいいんですけどね、やっぱりめちゃくちゃ混むんですよね、今の私が取り始めたところが。めちゃくちゃ混むもんですから、でちなみにですね、ちょっとね、計画は若干したんですけども、準備がねもうフラフラでして、なんて言うんでしょう、今朝の1時までドタバタドタバタしてましたね。で、朝もうぐっすりがっつり寝るかなと思ってたんですけども、朝5時に目が覚めまして、失敗しちゃうんですよね、タブレットとかスマホとかでやっちゃうと。なぜかは分かりませんけど、でパソコンだったらうまいこといくのかなというところで、今回パソコンで考え、パソコンでもまあできるだけね、スマホとかからアップロードしようと思うんですけども、温泉の声になってたら、すみません、温泉というか銭湯ね、銭湯というかお風呂場ね、お風呂場の声になってたらすみませんけど、パソコン使ってあげちゃったというような感じで思っていただければなと思います。おそらくこの1号線で、おそらくといえば1号線で京都まで行くんでしょうね。で、そっから京都東の方まで抜けて、まで抜けてって、今度は161号線っていう昔の古生道路ね、今でも古生道路っていうのかもしれないですけど、昔の高速道路が無料かな。
秋の越えて、まあ、琵琶湖の上までその道で行かして、で国道8号に乗ると思います。私前に何でしょう、およそ500メートル先分岐を右方向、前にですね、私収録はしてないんですが、兼六園に向かったことがあるんですけども、行ったことがあるんですけどね、下道で兼六園の行った道で行くんじゃないのかなと。本当はね、新潟ぐらいまで行きたかったんですが、まあ、新潟県には行くんです。新潟市までは入れないような感じですね。新潟市まで行こうと思うと600キロぐらいになっちゃうんで、さすがにね、12時間とか言われてますんで、12時間はちょっとねという感じですね。まあそんな感じなのでね、なので今回はね、一応東北を巡って、どういうルートですか。行きはね、日本海ルートを考えているんですが、帰りはね、太平洋ルートで回っていたら5時間かかるよねっていうところで、まあ、今回ね、私山形県行ったことないんです、実は。私結構ね、いろんなところ仕事でね、一時回ってたんですけども、山形県とね、福島県も行ってないかな。山形県、福島県はまだ上陸してない可能性がありますね。山形県は多分間違いないです。福島は多分仕事でも行ってないと思うんですけどね。もともとね、あまりプライベートでは行かないんですけど、まあ、いろんなところに行かないんですけど、仕事でね、日本全国飛び回ってた時代があったので、その時のほとんどのね、沖縄行ってないわ。沖縄行ってないですね。っていう感じで、ちょっとね、楽しみにしてます。青森県はね、行ったんですけどね。いや、待てよ。八郎潟って山形だ。山形じゃないか。あれ、青森か。八郎潟。いや、違う。あ、八郎潟。十和田湖。どっちかは行ったんだよね。仕事中に。行ったことがあるんで、ひょっとしたら山形行ってたりするかもわかんないですけど。月曜日なんでね、いや私はね、もうちょっと車少ないかなと思ってたんです。通勤はもうちょっと後だかなと思ったんですけど、甘かったですね。これだとおそらく京都入ったぐらいがこう、ラッシュ時のピークになるかなというとこですね。前回のね、広島じゃないわ、高知県が道の駅に泊まって大失敗だったので、やっぱ道の駅はね、寝れる人じゃないと無理ですね。私みたいにね、眠りが浅いというかね、あまり寝つきのいい、あまり外で、さらに外では寝られない。家ではね、がっつり寝れるんですけどね、外では寝れないっていうタイプの人にはちょっと厳しいかもしれないですね。なので今回はもう道の駅は一切寄らないつもりでいます。全部キャンプ場か道端の、なるべくキャンプ場ですね。道端の空いてるところ最悪はね考えてますけど、まあ、その辺でっていう感じで考えております。さあ、じゃあやっていきましょう。今回は一応ね、今回の予算はね、私は2万円で見てます。一応1500キロかなっていう感じで考えてますね。1500キロだったら給油2回で済むんで9000円で、まあ厳密に言うと1万1000円ぐらいかな。おそらく30リッター、60リッターの75リッターで1500キロ走れると思いますので、リッター20いきますんでね、この車。なのでそんな感じで行くのかなと思っております。で、
どちらかというと車中泊メインと、あとね、今回は焚き火セットを持ってきてます。焚き火したいねと思ってね。で、今回もお酒は飲まないつもりなので、一人なんでね、お酒は飲まないつもりで行ってます。で、また何かあった時にね、すぐ移動できないんでね、お酒入っちゃうとね、それもあるので。で、食事はね、ちなみに今朝の食事はね、パン100円です。100円のパンなので、100円のパンと70円の2リッターの水です。まあね、貧乏はいつものことなんでね、もうね、暇でね今私めちゃくちゃ暇です。多分ね、もうね、前はね、10月になったら忙しくなると思ってたんですけども、一見仕事をね、こしゃりましたんでね、その仕事があったら私も10月もね、やってたんですけども、ちょっとね、肌に合わない仕事だったんで、お断りという形というか、向こうさんに断ってもらったというような感じですね。そんな感じだったんでね、急にというか、空いちゃったので、まあいいかなというような感じですね。そんな感じで思っております。いや、ここ外関という175線、国道175線との合流なんですけども、 Google 先生の道のマップでも真っ赤かなってますね。ここで止まるということはどうなんでしょうね。あれ、脇道4分早くって言われてますけどね、1号線外れて。いや、この道走ったらダメだわ4分早くって言われてますけど、ちょっとね、 Google 先生ね、とんでもない道選ぶんでね。なので、もう私は固く1号線で行こうと思います。どんな感じかな。結構、あらへんてこな道使うわ。これあれか、関月橋のところで、そっか、外関を使えというのか、京都の違うのかな。うわ、ずっと1号線で行くのかなと思ったら違いますね。よくわかりません。まあ、行きましょう。そういえばね、私ね、もともとゲーム実況なので、1週間分ね、定期枠を取りだめしてるんですけど、一応ね、今回はね、いつも土曜日までしか取らないんですけど、今回はまあいろいろありまして、日曜日まで取ってますので、まあたまたま今回一応ね、3泊4日ぐらいでは帰ってこようかなと思ってるんですけど、3泊4日になっちゃうと強行軍だなと思ってるんですよね。1500キロ4日で走るっていうことは1日400キロでしょ。1日400キロ、まあその地方の方だったら距離稼げるとは思うんですけどね。1日400キロはね、一応ね、私もうね、朝早く起きて、で夕方16時ぐらいには現地に入りたいなと思ってるんですよね。今日はもう絶対そんな時間に入れないんで、今日はもう日沈んでから入ると思うんですけど、まあその分ね、今日稼ごうかなというところで、で次の日はね、もう早く寝て、今日は早く寝て、で次の日に、次の日にね、何言ってましたっけ、そうだ、早く起きてね、もう4時とかに起きて、でそっから10時間乗ってもね、14時なんでね、2時には、昼の午後2時には目的地つけるかなとかね、ちょっと考えてるんで、夜はあんまり走りたくないんですよね。ペースは上がるんですけど、ちょっとね、私ついていけないペースで皆さん走りそうなんで、ちょっとそれは怖いなっていうのがあるんでね。今日は本当だから
石川県からは知らない道になるんじゃないのかな。走ったことない道になるような気がしますね。と思ってますので、一時ね、高山でしたっけ、あっちの方は仕事で行ってたんですけどね。通勤というのは、その直行直帰はね、会社の車で直行直帰はしたことあるんですけど、しょっちゅうねした時期があるんですけど、基本車で通勤はしたことないですね。会社まではね、もう行くとしたらいつも直行、大抵直行なので、お客さんのとこまでっていうのはありますけど、いやー今回本当どれぐらい走るんだろうね。まあ、ほんとね、暇なんでね、お客さんものんびりしてるんでね、もう12月ぐらいに納める仕事があったんですけども、無理だねってお客さんの方から言いました。うちのお客さん、ほんと決めれないお客さんなんで、なかなか決まんないですよね。普通はお尻叩かれるんですけどね。うちのお客さんに限ってはね、お尻叩かれない。こっちが頑張りすぎちゃうとびっくりしちゃいますもんね、お客さんがね。だからね、うちの一人の、うちのね、その開発さる一人は、もう見積もりを上げる前に組んじゃうんで、そういう癖のある人なんで、お客様が止めますもんね。お客様って言っちゃった。お客様が止めますもんね。やらしちゃダメだよってね。まだ発注するか分かんないからやらちゃダメだよって言ってね、お客さんからね、止めてって入ります。もうね、まあその人曰く、だって作らなきゃ見積もり出せないじゃないっていうのが、できるかどうかやってみないと分かんないじゃないっていうのがその人の持論なんですけど、いやいや失注者どうすんのみたいなね、いう感じなんですけどね。だからもうそれで一遍お客さんがね、一遍失注したことがあって、ほどほどできてたのに失注っていう形になったんで、もうそれをお客さんがもう気にしてんでしょうかね。もうやらしちゃダメだよ、あの人に手つけさせちゃダメだよって言われるんで、ね、そんな感じになって、なかなか、愉快な言葉がありますけどね。まあ、逼迫してるときはもうね、かなりね、ブルー入りますけどね。もうね。まあ、ですから実は今はそのね、およそ200メートル先、斜め右方向です。もう一人の方が今開発してくれてますんで、なので少しね、ゆとりはあるんですよね。ゆとりというか、それほど切羽詰まってはいないんですよね。ただ来年が見えてません。今年は超えれます。今年は乗り越えれるんですけど、来年どうなるか分かりません。これ毎年のことですけどね。本当ね、今年もね、出だし本当ね、借金しましたからね。こんな話してごめんなさい。もうね、でその借金返したのがやっと今月で返せました。今月で返せましたけど、そうね、12月がどうなるか分かんないですね。いやー本当ね、借金、そう、あ、スカニアだ。かっこいいな。今太鼓のスカニアいましたね。トラクターヘッドだけでいましたね。もう全然ユーロトラックもやってないんですよね。ほんとね、今あれでしょう、ちょっとまたゲーム実況に戻っちゃいますけど、ああなっちゃった。今夏芸雑談をね、夏芸雑談を復活しましたから、今後の不定期枠あれがメインになるような気がしますね。スカイリブとかもね、復活したんですけど、ちょっと不定期枠はね、ごめんなさい、なかなかね、進んでない状況ですけども、そんな感じになっておりますね。わ、混んでるな。というわけで、とりあえずこの辺で終わっておきます。どうもありがとうございました。